今回、使用しているタックルはですね、M キャロ用の、スラム TCR70S で、これは今非常に張りがあるんですけど、まあ、マックスウェイトが 8g まで、使用できるもので、まあ、軽めの、M キャロを使うにも非常に適しているロッドになります。で、リグはですね、今回チューンドウェイトの 3g、4g でもいいんですけど、まあ、風の状況で変えてもらったらいいんですが、シャロー域をですね、まあ、漂わすようなスローな、釣りに適している、キャロになります。で、M キャロバージョン2と同じ、フォルムなんですが、浮力帯の方がこちらの方が、多く、入っておりますので、スローに誘うことが可能です。で、タックルはですね、まあ、リールは、2004番のリールで、レッドステルス PE の 0.45 ですね。で、M キャロ用の、リーダーに、2号の、リーダーをつけて、浮き止めゴムサルカンで、こちらの方がメインリーダーで、これが、浄化用リーダーのショックリーダーの 0.85。 リーダーの長さがだいたい30センチから40センチぐらい、取ってもらえばいいんですけど、あまりに短くしすぎると、今度ちょっと誘いがですねかなり激しくなりますので、あまりそのスローの釣りには向いてはないですね。だいたい今日は30センチぐらいの長さをしてます。で、M キャロ用のリーダーはだいたい30から40、これも一緒ぐらいですね。で、 VR ヘッドの、今回は、リトリーブ型太軸、今回はもうシャローで結構巻きの釣りとかそういったものを、入れたりするので、こういったリトリーブ系の向いている、フックを使ってます。で、ワームは今 1.5 インチなんですけど、まあ、2.5 インチ、3.5 インチの方が、今日は吸い込みも、強いので、そちらの方が反応が良かったですね。一応こいつ自体、そのチューンドウェイト自体はバックスライドというよりも、フラフラしながら、沈下していく、キャロになりますので、テンションを張ることで、スローに、沈下するんですけど、まず着水と同時に、リグが、まあ、サミングしてあげて、さっきジグヘッドの方を前に落としてやることで、ライン自体は張りやすくなるの で、 で、まあ、張った状態がこういった状態になるんですけど、まあ、2、3回軽くそのまま、まあ、テンションを落としてこうフラフラというような感じなんですけど、2、3回軽くアクションすることでこの、ワーム自体がですね、もうフラフラっていうような感じで漂うような感じになるんですけど、ここでまたテンションを張ってあげてフラフラフラというようにフォールをさせるのが一つで、あとはですね、リトリーブをしながら途中で止めてあげるんですけど、リトリーブをするときはこういう風になるんですけど、途中で止めるとちょっとこうこっちがフラフラっとふらつくんですけど、この時にだいたいバイトがありますね。で、その繰り返しでやっていただいたらシャローはかなり有効ですね。